はい。はい、シャンプーしてると気持ちいいんですよって今、こんなにおとなしいんですよって。男の子です。男です。おちんちあるんだよって、ほら、ちゃんとおちんちあるのよって。はい、尻尾の先が白いのが特徴です。これからだんだんお母さんと同じ色になります。今のところはお顔だけです。はい、アップでお顔、はい、気持ちいいところ、はい、どうぞ。はい。はい、つけます。はい、乾いた。よし、それで。はい。嗅いでみる。はい。はい、聞こえました。はい。